今回は、成功したいなら、というお話です。成功したいなら、若いうちはとにかく懸命に働くしかない。キャリアを構築するとき、バランスが重要というのは、都市伝説に近い。また世間には、成功するには貧乏を経験しなければならない、という言説も溢れているが、それも本当ではない。成功への途上でも、報われる経験はたくさんある。けれども、若いうちからバランスを最優先事項にするのは、天才でない限りいただけない。それでは経済的安定のはしごのてっぺんに到達するのは難しい。キャリアをどのくらいの速さで駆け上がれるかは、大学卒業後の5年間でほぼ決定する。できるだけまっすぐ上昇したいなら、燃料をたくさん燃やさなければならない。とにかく精一杯の努力をすることだ。若い頃にバランスを欠いた生活を送ることで、後にもっとバランスの取れた生活ができるようになる。ニューヨーク大学人気講義、ハピネス、ガーファ時代の人生戦略、スコット・ギャロウェイ著。最後までご視聴いただき、本当にありがとうございます。チャンネル登録、コメント、いいねをいただきますと、今後の励みになります。